どんぐりをたどってもつきません。森の小さなレストラン、角跡のポケットをまっさぐって忘れた人からたどり着く。予約は一つもありません。森の小さなレストラン、空席だらけのランチ時、小鳥がパタパタ笑ってる。チュルチュルチュル